はい、ニワキャンです。今回紹介するのはこちらの商品。というか、大きすぎてカメラに入ってないですね。はい、ようやくダイソーで見つけたこちらのファイヤースタンドを紹介したいと思います。1100円という低価格でダイナミックな焚き火が楽しめそうな商品ですね。ようやく涼しくなってきたので、新しいギアで焚き火をするのがとても楽しみです。このチャンネルでは100均素材や廃材で焚き火台を自作したり、高コスパなキャンプグッズの紹介をしています。はい、ということでこちらの商品、店頭で見つけた時には思っているよりも大きくてとてもびっくりしました。パッケージの説明を見ると、気軽に焚き火を楽しめる小型でソロキャンプに最適とありますが、この箱の大きさからして本当にそうなのかはとても怪しいところです。まず商品のスペックですが、大きさは縦横はだいたい43センチ、高さが9センチになっています。素材は本体も足もステンレスですね。はい、それでは早速開封していくんですけど、この商品あまりにも鏡のようにピカピカすぎて、あらゆるものが映り込んでしまうので、いろんな角度からじっくり撮影できない点はご容赦ください。はい、ということで中身はこんな感じです。まずサイズを測ってみると、お皿の部分は直径がだいたい32センチぐらい、スタンドの方はそこからさらに5センチほど大きいサイズになっています。足と足の間の間隔はだいたい29センチあるので、テーブルなどの上に置く場合は少なくとも一辺が30センチ以上ないと厳しそうですね。お皿の底の部分は平らではなく、少し膨らんでいるような形状で、ひっくり返してみるとコップ1杯分の水が入るぐらいへこんでいる形状になっています。このお皿の膨らみ部分が焚き火の性能にどのような影響があるのか検証していきたいと思います。はい、というわけで炎も安定してきました。薪をくべていて思ったんですが、この焚き火台、中央の部分が盛り上がっているおかげで、自然と薪が山の形に組まれるような構造になっています。そのおかげで焚き火の形が崩れにくく、空気が入ることで自然と焚き火が消えづらい構造になっていていいなぁと思いました。また逆にへこんでいるところがちょうどいいストッパーになっていて、そこそこ太い薪や長い薪も立てることができます。一方高さが9センチなので、そこそこの高さはありますが、お皿が下にへっこんでいる分低くなっているので、地面へのダメージがちょっと心配です。念のため真下に小さい薪を置いてみて、焦げついたりしないかどうかチェックしてみたいと思います。はい、しばらく焚き火を続けてみて、灰や炭が溜まってきました。通常の焚き火台は中央がくぼんでいるので、灰が真ん中の方に溜まりがちなんですけど、この焚き火台は程よく周りに分散して空気の通りが確保できています。外側がへっこんでいる構造は意外といいかもしれませんね。10分ほど経って下の薪の様子をチェックしてみましたが、意外と手で触れるぐらいの厚さでした。一応もう少し様子を見ておきたいと思います。それでは続いて、置きが結構溜まってきたので、ワイルドに焚き火の中にポットを置いてお湯を沸かしてみたいと思います。
この焚き火台は形からして調理がメインではないと思うんですけど、クッカーを中に置くぐらいはできそうです。こういうフラットでオープンな形の焚き火台で、かつ大きいサイズだと高さも低いので、直火で焚き火をしているような気分が味わえますね。はい、火にかけてからだいたい10分ぐらいでコップ1杯分のお湯を沸かすことができました。一通り焚き火をしてみて思ったのですが、単体で調理をするのが難しかったり、決してコンパクトではないものの大きい薪が乗せられる点と、焚き火の形が崩れにくいという形状は純粋に楽しむ上で評価できるポイントなんじゃないかなと思いました。はい、それでだいたい45分ぐらい焚き火をしてみたんですけど、下に置いていた薪は結局焦げついたりせず、木材が燃えるような温度にはなっていないことが分かりました。それでは最後にこの焚き火台がどのぐらい薪が乗せられるかをかなり太めの薪を使って検証してみたいと思います。はい、かなり山盛りにしてみました。大きさが30センチを超えるものでも、外側のフレームがストッパーになって一応乗せることができていますね。この調子ならもっといけそうなので、さらに強気に薪を乗せていきます。はい、かなりてんこ盛りにしてみました。これだけ乗せられれば十分迫力のある焚き火が楽しめますね。さらに炎上させてみると、離れていてもかなり熱いほどの輻射熱が出ています。このサイズ感があれば漫画の中で出てくるような焚き火が楽しめますね。ところでこの外側のフレームが何か有効活用できないかなと思って小さいポットを乗せてみましたが、保温はできてもお湯を沸かしたりすることはちょっと難しそうです。はい、最後に焚き火をした後の様子はこんな感じです。やはりオープンな形の焚き火台だけあって、周りに熱が拡散し完全に灰にしたりすることは難しいみたいですね。使用後の本体の様子はこんな感じです。ステンレスのため変色はしていますが、お皿が歪んだりフレームが変形したりすることはありませんでした。はい、というわけで今回は一通り焚き火をして簡単にクッカーでお湯を沸かしてみましたが、次回は五徳などを使って調理性能を検証していきたいと思います。はい、というわけで以上、ダイソーで1100円で買えるファイヤースタンドの焚き火性能のレビューでした。この動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。このチャンネルでは少ない予算で楽しむキャンプ系の動画を配信しています。新しい動画が気になる方はぜひチャンネル登録して次の投稿をお待ちください。動画制作の励みになるのでコメントをしていただけるととても嬉しいです。